たしました。今日も JR 西日本これから来ましたありがとうございます。この列車は山陽線姫路上郡から静急行線因美線山陰線経由の特急スーパーはくと7号倉吉行きです。これから先止まります駅と到着時刻をご案内いたします。次は新大阪です。14時46分に着きます。大阪14時